こんにちは。チベットテレビのテストモです。チベット This Week では、チベットやダライ・ラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライ・ラマ法王は PV ナラシムハラオ記念賞を受賞されました。弁末に出席大臣は第20回世界ウイグル会議記念式典で中国共産党に対する団結するよう呼びかけました。中央チベット政権はアメリカのネンシー・ペロシ名誉議長の大統領自由勲章受章を祝福しました。フランスのブリュニュ上院議員はマクロン大統領に習近平との会談でチベット問題を提起するよう訴えました。チベットハウスジャパンは東京の築地本願寺でチベットフェスティバルを開催しました。ギャリルマ大臣はインドチベット支援団の25周年記念式典に出席しました。今週水曜日、ダライ・ラマ法王14世はダラムサラのご自宅にいて、ピーウィ・ナラシムハラオ記念財団のシュリ・マインダジットシン・ビータ会長とそのグループから贈られたピーウィ・ナラシムハラオ記念賞を受賞されました。シュリ・ピーウィ・ナラムシンハラオ氏はバロット・ラトナ賞受賞者であり、またインドの政治家、学者であり、1991年から1996年までインドの第9代首相を務めました。5月3日、中央チベット政権のペンバスに出席大臣は、ミュンヘンで開催された世界ウイグル会議20周年記念式典で演説を行いました。出席大臣は世界ウイグル会議の創設者であるエルキン・アルプテキン会長とダレイ・ラマ法王の元特使であるコ・ロリギャリ氏との歴史的な協力関係を振り返り、自由と正義の追求を共有するチベット人とウイグル人の長年のパートナーシップを強調しました。また出席大臣は世界ウイグル会議の前会長であるレビア・カーディル氏と現会長であるドルクン・イッサ氏と共に共通の目的のために働く機会を得たことに感謝の意を表し、中国に前向きな変化をもたらすために共に努力することを呼びかけました。この1週間の間にペンバスに出席大臣は4カ国を訪れ、スイスのチューリーヒ、イタリアのミラノ、トレント、ボルツァーノ、オーストリアのインスブルク、ドイツのベルリンとミュンヘンの6つのチベット人コミュニティと会談し交流しました。また政府高官、国会議員、大学の学生や教師とも面会しました。5月2日、主席大臣は南チロルのボルツァーの自治州への2度目の公式訪問し、コンパチャ大統領と会談しました。前回の会談は2021年10月でした。1時間にわたる会談の中で主席大臣は、チベットの悲惨な状況、チベット人の政治的、社会文化的、経済的権利、そして中国がチベットで国営の植民地的寄宿制学校を運営しているという憂慮すべき現実を取り上げて話しました。主席大臣の具体的な訴えに応え、コンパチャ大統領は悪化するチベット国内の状況に焦点を当てる議会の取り組みを約束しました。さらに大統領は南チロルとチベットの協力関係を促進することを約束し、その一環としてボルツァーノで新しい州立図書館を建設する計画を発表しました。その少数民族と自治権の保護のための図書館の資料センターにおいてチベットとチベット運動に関するコーナーも設置されました。ボルツァーの滞在中、主席大臣はグンタ・コロニア博士をはじめとするチベットの長年の支援者たちが出席した夕食会で地元のチベット人たちとも交流しました。ボルツァーの欧州アカデミー研究センターにおいては、主席大臣はセンターの研究者と交流し、今日の激動する世界における中央チベット政権の中道アプローチの妥当性について議論し、中道を支持するチベットの歴史的地位について主張しました。研究者たちはボルツァー欧州アカデミーと中央チベット政権の連帯を強化することに意欲を示しました。主席大臣はその後 EURAC の広報チームとオーストリアのテレビ局 ORF を含む3つの著名なメディアのインタビューに応じました。ボルツァーの訪問に先立ち、主席大臣はイタリアのミラノにあるチベット人コミュニティを訪問しました。
チベット人コミュニティは主席大臣の訪問を記念してリセプションを主催しました。ゲペリンチベット仏教研究所で開催されたリセプションには、イタリア仏教連盟会長のフィリッポ・シアノ氏をはじめとするチベットの長年の支援者が参加しました。地域社会との交流の後、主席大臣は元トレンティーノ市議会議員でチベット担当トレンティーノ会長のロベルト・ピンタ氏に氷の仏塔ザンスカーテンに招かれました。主席大臣のヨーロッパ訪問中、ティネチュキ代表が共に同行しました。アメリカのネンシー・ペロシ名誉議長に大統領自由勲章が授与されたことを受け、中央チベット政権のテンジン・レシェ報道官はペロシに祝辞を述べました。長年熱心なチベット支持者であるネンシー・ペロシ名誉議長が5月3日、アメリカの民間人に対する最高の勲章である大統領自由勲章を授与されました。この名誉ある表彰はペロシのアメリカの繁栄、価値観、安全、世界平和、またはその他の重要な社会的、公共的、または個人的な取り組みに対する模範的な貢献を称えるものです。ナンシー・ペロシ名誉議長はアメリカで下院議長に選出された最小で唯一の女性であり、アメリカ議会での輝かしい35年間を通じて精力的にチベットの大義を擁護してきました。中国の習国家主席のパリ訪問に先立ち、フランスのチベット議員連盟会長ジャクリン・ユスタシュ・ビリニュ上院議員はマクロン大統領に公開書簡を送り、中国側とチベット問題を話し合うよう促しました。他の上院議員13名と連名した書簡の中で、ユスタシュ・ビリニュ上院議員は、習主席の下でのチベットの人権状況の悪化、そしてチベットの地政学的及び生態学的重要性を訴えました。さらに、同地域で多くの紛争が続く中、ダライ・ラマ法王のチベットのための5つの平和計画がこれまで以上に重要であることを強調しました。また、ブリニョ上院議員はフランスの対中戦略の中心にある台湾の再開とチベット人の権利の尊重を呼びかけました。習近平国家主席は5月5日日曜日にパリに到着し、マクロン大統領及び欧州委員会のウルスラ・フォンディア・ライエン委員長と会談しました。チベットハウスジャパンは5月8日と5日の2日間、東京の築地本願寺でチベットフェスティバルを開催しました。このフェスティバルの目的はチベットの豊かな歴史的、精神的文化を祝い、日本のコミュニティに紹介することでした。セーブチベットネットワークはこのフェスティバルを支援しました。ダライ・ラマ法王日本代表部事務所代表のアリア・ツワンギャブ博士は、開会の挨拶で参加者を歓迎し、1908年にダライ・ラマ法王13世と西本願寺の大谷尊友が出会って以来のチベットと日本の歴史的関係や、その後のツァワテトル、青木文教、多田東館などの学生の交流の歴史を紹介しました。チベットモンゴル仏教文化センターのアジャリンボチェとラシリンボ寺のシゲブリンボチェは、バンジェラマ問題とチベットの信教の自由の状況について語りました。フェスティバルでは、慶応義塾大学の妹本准教授によるシーラーニングの紹介や、ダラムサメンジ館の卒業生でアムジである小川氏によるチベット医学と仏教精神主義の講義、そしてグラミー賞にノミネートされたテンジン・チュイゲルさん、寺原太郎さん、天神君さんさ、ゲニー天神さんによるチベットの歌と踊りによる文化パフォーマンスなどが行われました。ダライ・ラマ法王日本代表部事務所は5月7日に東京の会員国際会議場で日本の議員向けにチベットワークショップを開催しました。ワークショップのテーマはチベットにおける中国の継続的な人権侵害と信教の自由の侵害においてでした。南インドのタシルンポソイの住職であるシーケブリンボチェは、本物のパンチェンラマンの思想とチベットの宗教に対する中国の継続的な干渉について語りました。リンボチェは中国共産党のチベットに対する抑圧的で植民地的な政策について述べながら、議員や支持者に3つの点で訴えました。古谷啓二氏、下村博文、石川昭正の各議員はチベットの現状について語り、シケブリンボーチへの訴えを支持しました。
駐チベット政権公安省のギャリルマ大臣は5月6日にインド憲法クラブで開催されたインド・チベット支援団の25周年記念式典の閉会式に出席しました。このイベントにはチベットとインドの両コミュニティから約200人が集まり、チベットの問題を支持しました。ギャリルマ大臣は数多くのチベット人がインド発祥の宗教である仏教を信仰していること、チベット語がサンスクリット語に深く根ざしていることを踏まえ、インドとチベットの間に強い絆があることを改めて強調しました。また大臣は中国が最近アルナジャルプラデシュの地名を変更しようとしていることについて、中国共産党によるチベットの強制占領以前からインドはこれまでの歴史において中国と国境を1センチも共有したことはなかったと述べ、アルナジャルはまさにインドの一部であると強調しました。BTSM の講演者であるインドレシュ・クマール博士は、歴史的、文化的、地位的側面に触れながら、インドとチベットの10年にわたる関係の概要を集会に講演しました。出席者の中には、インド・チベット支援団の講演者であるインドレシュ・クマール博士、インドにおけるチベット問題の中心グループのリーダーであるシュリ・リンチェンカンロ・クレミ氏、BTSM の全国総書記であるシュリ・パンカルジ・ゴヤル氏、CRPF の ADG であるシュリ・サルダル SS サンド氏、そしてデリー大学の教授であるギーターシン博士が含まれていました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。